破壊しきれんほどの技を食らわせてやる。すごい凄まじいエネルギーが溜まっている。まさか貴様を倒すには二度と修復できないよ。粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。あの時の捨て身の技をやる気か、ベジータ。